しい光景です。全てのものを飲み込みながら津波が押し寄せています。また地震だ。なんという光景でしょう。先ほどまで街並みだったところが海になってしまっています。まさかこのような光景を見ることになるとは思いませんでした。今波が引き始めました。波が引き始めた。今度は海に向かって引いていきます。恐ろしい光景です。